車来るよ。中学生っていっぱい勉強するの。うん。1時間目ぐらいだわ。だよね。うん。1時間目ぐらいだよね。わからん。6時間じゃない？いや、だって僕たちもうさ、取ったよ。6時間。もう終わったよ。多分部活やってたもんね。部活？うん。部活って？スポーツ。スポーツっていっぱいあるんだ。うん。いろんなスポーツがある。1時間目はそれはわからん。勉強？それはわからん。朝練もあるから。野球部の人いるじゃん。うん。僕たちも野球部最初にやってるじゃん。うん。だからさ、野球みたいにさ、野球部のさ、その野球部の人も、また朝から、うん、朝から野球するんじゃないの？朝もあって、昼。夕方もある。昼は授業だと思うよ。あんたの？うん。誰の？まあ、友達。